感動してる。源泉かけ流しめっちゃ100%。 100% って書いてましたね。いらっしゃいいらっしゃい。今日はセロリが安いよ。今朝の6時23分です。道の駅の駐車場の一番端に移動してきました。で、ここでパン屋さんが開くのを待ちたいと思います。じゃあご飯です。待って。じゃあお座り。ご飯食べたい人。はーい。食べたい人。はーい。今日もお腹空いた人。はーい。今日も一日頑張る人。はーい。よし。納豆に鮭混ぜるのが好き。あ、うまいな。久しぶりやね。鮭ある？入れようか。うまいな。久しぶりに食べる。久しぶりやろ。母ちゃん、はい。
クロワッサンはい帰ればいいですね。いや買わないと。そうね。とりあえず行きましょう。はい。寒ないんですかそれで。いやもう気持ちは春なんで。すごいな。自分はもう思いっきりジャンパー着てますけど寒いんであ、おはようございますこれからクロワッサンを買いに行ってきます。帰るかな走ってめっちいこうか。ゃなんかね結構車が入ってきて焦ってるんですけど8時前ですけどね。まあそう言ってもね車そんな仕事そうやな、いけるんちゃうパン屋って書いてるよ。あ、こっちか。営業中になってないもう開いてんじゃないの。ここじゃ開いてる。開いてるわ。あれ何時からなんやったんやろあれ間違ってるもしかして。でもパンまだない。なんと買えませんでしたまあ予約をするそうですね。もう予約でないんですって。今から予約をしたら今日の3時半に出来上がるそうで、3時半にここに戻ってこれないと思うんで、結局は昨日から楽しみにしてたのに買えないって、そのためにここで来たんですけどやっちまいましたね。はい、やっぱりもしこちらでクロワッサンを買われる方は必ず前日に多分電話でも予約ができるそうなんで、電話で予約をしてください。クロワッサン1つ60円って書いてありますね。安かったね、やっぱりすごい食べやすい。すっごい食べたかったんですけど、はい、残念です朝から行けば絶対買えるって実は思ってたんですけど無理でした前乗りしたのにねでも他のパンがねあと30分ぐらいで焼き上がるそうなんで、他のパンで、はい、全然。でも食べれないと思ったらやっぱり食べたくなりますねすっごい前から食べたかったんで、これはちょっと残念です。はいああ、マジか。これクロワッサンですか。やったなんだけれどもね、お店で売れないやつ、形が悪かったり、ちょっと小ぶりだったり。ちょっと今日買いに来たんですけど買えなくって。そうなんだね。ちょっと食べていい？お持ちください、どうぞ。すいません。焼きたてですのでね、美味しいと思います。なんとクロワッサンは買えなかったんですけど、試食品っていうのかな、なんか形がちょっと崩れちゃったりしたのを試食品で出してくれてるそうなんですけど、これをですねいただけました。無料で。はいやった食べれますね本当にすごいよかったね。もうクロワッサン自体はねもうお店の電話がずっと鳴りっぱなしで、鳴りっぱなしやったね。なんかどんどん予約の時間がやっぱり、最初3時って言ってはったけどもうなんか5時ぐらいになってたね。でねこれをねなんと食べれるんですね。嬉しい。はい、じゃあ食べてみてください。いいですか。はい、あったかいなんかは焼きたてでもうこのために来たみたいなもんですから。すごい蜜が。美味しい。並ぼう。マジでどれどれ。あー美味しい食べてないんですよちょっとほんまになんかサクサクじゃない？蜜がね。これ美味しいな。こんなにすごいね。口の中でなくなるで。サクサク。これ美味しいな。やっぱり美味しい。蜜めっちゃ美味しいやん。なんかいつも食べてるクロワッサンとちょっとちゃうな。毎日しょっちゅう食べるもんね。これはうまいな。めっちゃ贅沢。すぐなくなるわなこりゃ。なくなる。もうなんかね口の中でねパラパラってね溶けていく感じでね蜜と一緒に。なんかパイ生地がねパイがねサクサク。これうまいな。美味しい。だって予約のさ電話でさ100個ですねみたいな感じでどう詰めますかとか言ってはってそんなに買うんやと思ったけど、まあ買うわな。買うわな。美味しいです。めちゃめちゃ美味しい。
ちょっあ、上手母ちゃん、はい。なんか披露したい大技が。そうなんです。はい、じゃあ見せてみてくだ何のさ大技で。い。見たことないんですけど。おいでー。お座り。あて。腹筋です。腹筋。やじゃ腹筋。腹筋。マジか。なんちゃん首せんよ。5、6、7、8。なんちゃん腹筋持って。9、はい、10。よいしょ。やった何やそれ。なんかうわ体すごいすごいことなってんね。なんちゃん重たすぎた。母ちゃん、はい。腹筋、あれ大技。大成功。大成功。ね、ジャンプ。おー、上手。今凪の運動を終えて、これからお蕎麦屋さんに行きたいと思います。ここから6キロぐらいなんで、まあ、すぐ着きますかね。ただ混んでる時間帯、もうちょうどねお昼前なんで、混んでる時間帯で人気店なんで入れるかは分かりませんけどね、まあ、とりあえず行ってみたいと思います。じゃあ行ってきます。母ちゃん、はい。蕎麦屋はい12ヶ月っていう風に読めばいいのかな。すごいね、おしゃれなとこでしたね。ちょっと私たちに似合うかどうかわかんないですけど、多分お蕎麦以外にもデザート的なものも美味しいっていう風にね、ネットにはあったので、まあ家内がそういうのが好きなんで今日来てみました。はい、じゃあ行ってきたいと思います。これ私なんか引くこうかガラガラとかなと思ったら引くね。こうなんですよね。お前、うわすごい。連載関係にご説明させていただきます。小鉢が春野菜の盛り合わせでございます。お隣に添えてございます酢味噌をつけてお召し上がりくださいませ。これは中央にございますホタルイカなんですけれども、ふきのとうで炒めてございます。はい。お隣が桜ドーム水でございます。お待たせいたしました。ありがとうございます。すごいね。よかったね、母ちゃん。なんかめっちゃ嬉しい。なんかちょっと桜には早かったんで桜色で。うん、桜色でね。めっちゃいいね。今日ね桜見れなかったから桜。本当。ホタルイカうまい。ホタルイカのなんかタレが美味しい。これめっちゃ美味しいな。なんかホタルイカを邪魔しない。本当やな。美味しいな。美味しい。これ美味しいな。ちょっとなんかもう前菜だけでちょっと感動してる。ね、すごいおしゃれな出し方をしてくれる。いい感じ。めちゃめちゃ美味しい。ちょっとあれやろ、蕎麦屋さんって言ってたからさ、想像してなかったよ。そうびっくりした。1回ぐらいはこういうとこがいいかなと思って。なんかそんなことやったらもう少し汚れてんねん。汚れてんねん。どうでした？美味しかったここ。美味しかったな。すごい大満足しました。大満足かな。なんか全部値打ち。でセンスもね。センスがいいね。すごいちゃんとまとまってて。お皿とかもすごい可愛いし。ね、美味しい。景色もよくって。ね。店員さんがお車に狼ちゃんが乗ってますねって言ってた。ちょっと笑っちゃったね。
手打ちそば28段って。あ、そうなんや。う美味しかった。ん、美味しかったですね。細麺だったけどね。ああ、空もめちゃめちゃ青いっす。いいですね。母ちゃん、はい。野菜買いましょはい。う。ここね、うん3回目結構来てる。来てますねよく来るとこなんですけど、よくは来ないですけど、好きな3回目ぐらい。スーパーはい。スーパーじゃないよね。農園？農園？直売所みたいな感じですかね。はい、じゃあ行ってきます。いで、ダウン。いらっしゃいいらっしゃい。今日はセロリが安いよ。あ、こんなもんもよかったらどうぞ。これは母ちゃんが好きな焼きそばですよ。僕こんなもんまあまあな好きやね。食べたらあかんもん怒られんねん。やっぱりね、おそば信州といえば、で、おそば、おそば、おそば買ったおそばですね。いらっしゃい。はい。はい、今日はなぬちゃんの食べれるものはない。何やそれ。よいしょ、よいしょ、タッチ、待て。今日もレッツラゴー、タッチ、タッチ、タッチ。いやいや。ナギをね、ブリーダーさんのところに迎えに来た時も白樺湖に寄ってんな。朝早かったけどね、あの時は。その時はね、ナギはいなかったんですよね。2人だけだったんですけど、今はね、よいしょ、こんな大きくなったナギ連れてまた戻ってきました。ちょっと感慨深いですね。じゃあですね、道の駅八千穂高原かな、そっちの方に行きたいと思います。ここからね、まだ結構遠いんですね。60キロぐらい回っていかないといけないみたいで、道を。じゃあね、60キロぐらい走っていきたいと思います。じゃあ行ってきます。景色がめっちゃ綺麗です。雪、ありますね。びっくりするね。まあもうね、新雪っていうわけでは全くないんですけどね、もちろん。じゃないけどね。雪はね、よく行きましたね。行きましたね。雪のところに。雪焼けして真っ黒になって。ほんまやね。家内はね、雪のあるところに行ったら、雪女のように綺麗に白くなれると思ってたそうなんですよ。けど実際には雪焼けして真っ黒になってたって。どこ行ってきたんって言われる。本当ね。なんか雪ね、やっぱりいいですね。母ちゃん、道の駅八千穂高原に着きました。結構走りましたね。走りました。母ちゃん、温泉着きました。八ヶの湯？ヤッホーの湯。ヤッホーの湯。なんかちょっとわからないですけどね。ヤッホー。でっかい。温泉着きました。ちょっとね、今日は土曜日なんで混んでますけどね。ここは絶景の温泉やねな。らしい。ということを聞いて来てみました。じゃあ行ってきます。はい。めっちゃ混んでました。久しぶりに混んでましたね。すっごかった。ちょっとね、混みすぎてあんまり絶景も見れなかったですね。露天風呂も入れなかったんで、本当に大変でした。目的地に近づきました。案内を終了します。ここまでの所要時間は1時間3分です。運転お疲れ様でした。結構裏がぐーっとつながってる。キャンピングカー多いね。もうでもフラットじゃない？すごい。そうやな。母ちゃん。はい。母ちゃん。はい。ですね。母ちゃん。はい。もう一回行こう。
母ちゃん道の駅、はい。なんや丸メロ駅長門。はいに着きましたここには温泉があって、でさっきのね行った温泉がですねめちゃめちゃ混んでてほとんど入れなかったんでもう一回やっぱりちょっと寒くなっちゃって温泉に入ろうと思ってこの道の駅に来ました。で、今からですね本当はねご飯をね、車内で作って食べようと思ってたんですけどちょっと予定外の移動だったのでここの道の駅にご飯屋さんがまだ空いてるのでそこでねご飯を食べてでその後にもう一度ね温泉でちゃんと温まってこのまま行くと風邪ひきそうなんでもう一度温泉で温まってで今日はねもうここで休ませていただこうと思います。はいじゃあご飯食べに行ってきます。お母ちゃん、ご飯美味しかったですね。はい、ご飯美味しかったです。で今からですね安らぎの湯温泉に行きます。はい。贅沢ですね。贅沢です。遅くなっちゃったんでね今日は。たまにこういうのもいいですね。9時半まで9時までに入ってくださいっていうことでしたから今8時半なんで源泉かけ流しめっちゃ 100%。 100% って書いてましたね。だからすごいねお湯は良かったですね。そうそうそう混んでるはねちょっと混んでたんですけど、土曜日なんで仕方ないですね。でもゆっくりゆっくりもう結構私感動してなんか和紙の和紙のなんかこの長和町の立湯和地区ここが手すき和紙のなるほど、なんか300年ぐらいの歴史があるって言ってそうすごいね家内がそれをずっと言ってました。嬉しいねお風呂に入らせてもらって良かったですね。すごい良かった、気持ちよかった。さっきの込み込みがひどかったからここは好き好きに見たさっきは本当ひどかったですけどね。でもここはね隣がね道の駅なんでそこにキャンピングカーがありますからもう今日はねコーヒー飲んでちょっと嬉しいね、ゆっくりしたいと思います。ちょっと走ってきたからね。走りすぎたからね、父ちゃん疲れたね。じゃあ凪のところに帰りたいと思います。母ちゃんコーヒーできました。めっちゃ豪華やめっちゃ豪華やあんだけ食べた豪華っていうのこれすごいねさっき晩ご飯すごい食べたんですよ大盛りでとんかつとでホッケの定食ね、美味しかったよね、でこのパンはですね道の駅南アルプス村長谷で買ったパンですね。でクロワッサンは買えなかったんですけどもクロワッサンの、形の悪いものを試食として結局いただいたんですね。美味しかったよな、クロワッサンな。すごい美味しかった。本当に美味しかったです。クロワッサンはよくね、お家でもねクロワッサンはよく食べるんですけど、ちょっと違うかったね。美味しかったなと思いました。サクサク感が。そう、蜜もね。でただいまの時刻は10時8分です。で外気温ね、今日は外気温計出したんですけど、昨日はね多分氷点下、フロントのガラスも凍ってたんで氷点下だったと思うんですけど、今日はねここでも結構標高高いよな多分。高いと思うけど、外気温ね 7.4 度あるんですね。
多分それぐらいやろうな。そんなに下がらなかったね。さっき夕方でも8度ぐらいだったね。まあ多分こんなもんか。まあ朝方はまあそれはもうちょっと下がるかな。じゃあ今日はね結構走りましたね。何かな。キロ以上。そうなんかちょっとなんかね予定外な行動が本当だったらその分走らなかった。本当だったらここにはね来るつもりじゃなかったんですけど、今晩は道の駅八千穂高原かなの RV パークへね行こうと思ってたんですね。でも思ってたロケーションとは全然違ったんですね。八千穂高原って書いてあったんで、なんかこう高原の中にあるのかなって勝手に思ってたんですけど、車も多くってで景色も見えへんかってな。なんかどっちかっていうと谷の中にあるっていう感じだったよね。高原っていうよりはね、まあ多分土地の名前がそういう名前なのかなだったので、と思って、で温泉に行ったら温泉もすごい混んでたんで、あんまり温泉入れなかったんで、ちょっとこれはね他のところでもう一回温泉入り直そうと思って、そしたらここがですね、この道の駅は何やったっけ、ここは道の駅丸メロの駅長門ですね。はい。でここに温泉があって、でここの温泉が良かったよね。すごい良かったです。ご飯もね車内で食べようと思ってたんですけど、ちょっと移動の時間がねプラスされたんで、今晩はもう外食しました。はい。であとはもうパン食べてね。パン食べんでええやろって話やねんけどまあパン食べんでいいっていう話なんですけどね。なんかもう恒例になってきてね、これはまたほんま太ると思う。まあいただいて寝ましょう。はい、じゃあいただきましょう。はい、いただきます。こんだけ食べんのかって。てんこ盛りやけど、今日ちょっとお腹いっぱいなんで食べないと思いますけど、まあこれとこれぐらいは食べるかな。でも、っていう感じです。なかなか買えないかもって思っちゃったら、ちょっとついつい買っちゃったそうね。やな、買っちゃったな。なんか100個とか電話で言われね、聞いたらちょっと食べたくなってきた。そうね。であとですね、昨日も今日の昼もお蕎麦を食べてるんですけど、お蕎麦って腸の掃除してくれんの？なんかね、すごい腸がねぐるぐる言うんですよ。玄米ご飯を食べた時に自分は腸がゴロゴロ言うんですけど、それに似てますね。なんかそばそんな食べたことないからかな。こんなに毎日は食べてないからかな。ね、初めてよこんなの。なんか家内曰くそれはお掃除してるからいいんですよって言ってね、喜びなさいって言われてるんでそうかと思って。でもね結構ぐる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 言うんで、なんかねちょっと明日のお蕎麦も大丈夫かなと思ってるんですけど、明日もねお蕎麦探したいと思ってます。今から寝るんですけど、寝る前に少し換気しておきます。お腹いっぱいでちょっと苦しいわ。大丈夫？じゃんじゃん。ハウス。じゃあそっち？そっちじゃないやろ。ちょっと眠気さ眠けてる。ここの場所にあったはずやのになくなってる。ハウスないなあなってたね。ちょっと寝ぼけたんやないの。おそば。
来ましたね。なんかちょっと記憶に残りますね。ねここまでもかなり登ってきたんですけど、ああもうねめっちゃ登りますねこれ。すっごい登ってきました。雪がね普通に残ってますね。